3, 2, 1。え、でも今日カレー。あ、そうなの。うん、誰が言ったの。ママ。うちのママ言った。で、カレーだったら無限に食べれんの。ポテトこれ食べても。どうかな。時間遅らせたいんじゃない。7時過ぎだったらいいでしょ。うまいね。札幌の方が良かったね。札幌とはまた違うね。ん？札幌は多分神奈川と似てるから、旭川の方がもっとね、北海道らしいっていうね。うまいね。今日ママに言って、今日の夜ご飯はちょっと少めにしてくださいと言わないとね。え、でも今日カレー。あ、そうなの。うん、ん？誰が言ったの。で、カレーだったら無限に食べれんの。ポテトこれ食べても。どうかな。時間遅らせたいんじゃない。7時過ぎだったらいいでしょ。本読む。お酢って何？酒？お酢？どの話が出てくるの今？どういう流れから？お酢を教えてくれ。ん？ん？文章ちょっと読んでみて。どういう意味から？大変、うんこ漏らしちゃった。ああ、終わった。はい、申し訳ありません。すいません、なんで書いてるそこ。多分パパが思ってることと言ってることでしたけど、なんでそのお酢が出てきたの急に話が。なぜかというと、うん、トイレの中からお酢が出てきたら、うん、うん、うちこういう本見た、うん、なんか前僕はトイレが行きたくなりました、うん、近くの公園にトイレに行きました、うん、でもそこは心霊スポットで幽霊が出るっていう噂で、うん、まああれなんか噂だ、本当に待ってないって言って、うん、心を取り除いていったの、うん、でもなんかあ、なんかここは綺麗なんですよ、ほっとしたってやってなんだって思って、うん、言ったら、なんか後ろから影が出てきて、うん、次は元に手をパパンってやって後ろを見えたら、なんか襲ったの、うん、怖い顔のやつが、で手を伸ばして、で犬がワンワン、犬が出てきた。え、犬で散歩してた。ここ掘れワンワンにはならなかった。ここ掘れワンワンっていうたまにあるからね。そういう本を見つけた学校で。あ、あるダンス、勝利のダンス。现在几点了？你们在干什么？卡哇伊，卡哇伊，过家。